指にニードル刺しちゃったっす。大丈夫？針にはもう慣れたでしょ。裁縫の針と羊毛フェルトのニードルは使い方が違うっす。不器用すぎ。わあ、マスミくん上手ですね。無駄に器用だよね。このくらい普通。プロみたいな手さばきっす。作ってるのカレーだけどね。世界一の羊毛カレーを監督にプレゼントする。才能と羊毛フェルトの無駄遣い。まあまあ、案外可愛いかもしれないよ。おい、まだできないのかよ。髪生地、俺っちの髪の毛引っ張らないでほしいっす。もうちょっと待って。かっこよく作れよ。ゆきくん、ここはこんな感じでいいかな。そこは細いニードル使った方が綺麗に仕上がるよ。わあ、ほんとだ。これタヌキ？前に動物園で世話したレッサーパンダのソウタくん。もうちょっと簡単なものにした方が良かったかな。よく形を知ってるものの方が作りやすいだろうし、いいんじゃない？えへへ、頑張ろうっと。ゆきくんはクマ？そのクマ、ゆきくんがデザインしたんだよね。ポシェットと同じクマっすね。セットで持つと可愛いね。俺もこれと同じポシェット作る。カレーのポシェット。斬新だね。監督先生は喜びそうっす。差し入れのシフォンケーキ持ってきたぞ。少し休憩にしたらどうだ？もう少しでできるから。おやつ食べるためにラストスパート頑張るっす。あとはここを調整して。できた！いいじゃん。うまいもんだな。つぶらな瞳が可愛いっすね。完璧な羊毛カレーができた。羊毛なのにめっちゃカレーっす。すごいですね。っていうか、羊毛でカレー作る意味ある？おい、俺はどうなったんだよ。できたっす。かっこいいね。イケメンになったっすよ。まあまあだな。太一にしてはやるじゃん。ユキの衣装作り手伝ってたから腕が上がったんじゃないか？コツをつかんだらすんなり進んだっす。俺っち裁縫なら何でもできるかも。調子乗りすぎ。あれ、母さんから。お兄ちゃん、今度はいつ帰ってくるの？次はあーちゃんも連れてきてね。じゃない、妹からだ。連絡来るたびにあーちゃんのこと聞かれるっす。そういえばあざみのお嫁さんになるって言ってたんだったか。俺っちはまだ認めてないっすよ。シスコイン。兄の友達と結婚なんてロマンチックだよね。少女漫画だと数年後に運命的な出会いが。阻止するっす。まあ兄としては複雑な気持ちになるかもな。おみさんもお兄さんですもんね。あ、
ムクはお姉さんがいるんだったな。はい。マスミくんは一人っ子だったよね。兄弟なんていなくていい。いても絶対に監督には合わせない。徹底してるっす。俺っち見習おう。そこは見習わなくていいんじゃないか。ユキくんはお姉ちゃんがいるんだよね。ユキちゃんももっと実家に帰ってきてって言われるっすか？うちはもう結婚して家出てるから別に。まあ明日会うけど。結婚式のドレスをリメイクしたお礼にご飯をおごってくれるんだって。そういえばこの前結婚式だって言ってたもんね。ユキがウェディングドレスをリメイクしたのか？うん。新郎のお母さんからウェディングドレスもらったからって姉貴に頼まれた。へえ、それは新郎の家族にも喜んでもらえそうだな。綺麗だったよね。俺も監督のウェディングドレス作る。まだ結婚も決まってないのにっすか？普通に作れそうだから怖いよね。とりあえず本人に聞いてからにしたらどうだ？わかった。希望聞いてくる。絶対断られるっすよ。まあ作ってから断られるよりはいいんじゃないかな。マスミに結婚はまだ早いしな。そう考えるとユキのお姉さんは結構早く結婚したのか？一番上のお姉ちゃんとは年離れてるっすよね。そうだけど、あんたに話したことあったっけ？カズくんから聞いたのかも。ふん。お飲み物はいつお持ちいたしましょうか？先にお願いします。かしこまりました。失礼いたします。この前の結婚式はありがとうね。別にみんな喜んでくれたみたいだしよかった。向こうのお母さんにもすごく感謝された。押し付けたみたいで気になってたけど、すごく素敵で似合ってたから嬉しかったって。結婚式って2人だけのものじゃないからね。おかげでいい式になったよ。お金をかけずに。最後のが余計なんだけど。そうだ、ユキに話そうと思ってたことがあって。これ姉貴にもらってさ。あんたこういうの興味あるんじゃない？展示会？有名ブランドの展示会チケット。服飾学校の講師をしてる知り合いからもらったの。何かの勉強になるかもしれないよ。行く。そう言うと思った。じゃあ今度の日曜日開けといてね。わかった。せっかく誘ってもらったし行ってみようかと思って。うん。プロがどんな風に買い付けしてるのか見てみたい。俺そういうの興味ないから。なんか普通のショップとは雰囲気が違うね。ビジネスの場って感じ。やっぱりハイブランドだけあって生地の質が全然違うな。
パターンの複雑さもデザインの独創性もレベルが高い。まったくすっかり自分の世界入っちゃって。いたいた。沢渡さん、今日はありがとうございました。将来有望な若者にこういうの見てもらうのもいい機会だし。弟のユキです。ユキ、今日のチケットくれた沢渡さん。はじめまして。君が瑠璃川さんの弟さんか。劇団の衣装係やってるんだって。はい。若い頃からそういう経験積むのってすごくいいと思うよ。そうだ、今度うちの学校でこういうのをやるんだけど。ファッションデザイナー体験。入学希望者向けのオープンキャンパスの一環なんだけど、モニターとして参加してみない？体験レッスンっていうのは初めての試みだから、率直な感想を聞いてみたくて。もし興味があればだけど。沢渡さん、ちょっといいですか？すぐ行く。それじゃあまた。デザイナー体験だって。沢渡さんの学校評判いいし、何かの参考になるんじゃない？ユキ、なんでこんなとこにいるんだ？あんたこそなんでいるの？招待客だからに決まってるだろ。そういえば監督が芸能人来てるかもって言ってたな。あんたも一応芸能人だっけ？一応ってなんだ。お前はどう考えても部外者だろ。私が知り合いにチケットもらったの。ユキの姉です。はじめまして。どうも、スメラギ天馬です。何急におとなしくなってんの？気持ち悪い。なんだと？普通に挨拶しただけだろ。普通に挨拶してるところが普段と違って不気味。失礼なこと言うな。いつもユキがお世話になってます。まったくだ。大学のデザイナー体験？そう、姉貴の知り合いから誘われたんだよね。1日だけだけど、今までずっと独学でやってたから、そういう学校のやり方参考にするのも勉強になりそうだし。へえ、いいんじゃね？そういや、ユキっていつから服作ってんの？多分幼稚園くらいだったと思うけど。どんな幼稚園児だよ。って言っても危ないから針は使わせてもらえなかったし、もっと簡単にできるようなやつだけどね。姉貴の服リメイクしてスカート作るとか、編み物とか。お母さん、ここミシンで縫って。ここね。はい、縫えたわよ。ここにワッペンつけて。できた。あら、いいじゃない。着てみたら？かわいいわね。できた。あら、上手にできたわね。この間のスカートに合わせたら？これはにあげるんだ。どうかしたか？なんでもない。来てくれたんだ。よろしくお願いします。こちらこそよろしく。今日は体験だし、気楽に受けてもらえればいいから。
はい。ねえねえ、どこか？南高。もしかして復職か？ああ、いいなあ。私も受験の時受けるか迷ったんだよね。やっぱデザインの勉強したかったし。今日南高の子結構来てる3分の1はそうじゃないかな。レベル高。あれ、ゆきちゃんじゃないっすか？どうかしたっす？別に。こんなところで何してんの？俺っちはスケボーでひとっ走りしてきたところっす。ゆきちゃんはどこか出かけてたんすか？服飾大学のデザイナー体験レッスン受けてきた。へえ、何やったんすか？大学の学生が作った衣装を参考に講義聞いたり、デザインブック作ったり。デザインブック？好きなものとか嫌いなものとか、インスピレーションの元になるようなものを一冊にまとめたやつ。そこから自分のデザインについて考えをまとめて発表するって感じ。デザインについてっすか？なんか難しそう。俺っちには絶対無理っす。でもきっとゆきちゃんなら楽勝っすね。ゆきちゃん？もう夕飯の時間だし、早く帰ろう。ああ、待ってっす。ただいま。ただいまっす。何？実はユキ主演で考えてたネタがあってさ、ファッションデザイナーがテーマなんだけど、出す機会がなかったからミックス公演にどうかなと。ちなみにユキの役は天才デザイナー役で考えてる。やりたい。やらせて。主演も衣装も今回はうまくやるから大丈夫。天才デザイナーなんてゆきちゃんにぴったりっすね。最近ちょうど役作りの参考になりそうなところにも行ってきたし、イメージ浮かびそう。じゃあこの方向で詳細詰めてみるっす。菊川、もうモデル決めたのか？まだだけど。だったら俺と組まないか。俺なら菊川の高い要求にも応えられる。考えとく。へえ、まだコンビも決めてないなんて余裕だな。別に余裕があるわけじゃない。太一、くねくね歩くな。ごめんなさいっす。俺っちがモデル役？今回は学生がメインの学園ものだから、役者も全員学生で当て書きしたんだ。主演のユキは天才デザイナーの菊川、準主演の太一は落ちこぼれのモデル三上、菊川のライバルのデザイナー葉山には真澄、三上のライバルになる人気モデル古賀に天馬。俺
俺っち身長もそんなに高くないし花もないしモデルなんて絶対無理っすよ。しかももう一人のモデル役がてんちゃんなんて。ゆきちゃんの衣装着ててんちゃんと勝負するなんて絶対負け確定っす。だからそういう三上が菊川と出会って変わっていく話なんだって。変われる自信ないっす。お前俺を超えるんじゃなかったのか。できないならやめればいい。舞台で変われないなら説得力がない。どうすんの？やるっす。俺っち頑張るっす。身長が低いのは分かってたけどウォーキングもド下手だね。ごめん。当日までになんとかしといて。あのさ、菊川はなんで俺を選んだの？菊川だったら他にいくらでもいるのに。お疲れ。お疲れっす。ウォーキングは特訓だな。了解っす。今日の俺どうだった？じゃあ俺デザイン画に取り掛かるからお先。大丈夫。アイディアはいろいろ浮かんでるし。そこ空いてるでしょ。道になってるから通って。そう、終わったら片付ける。今度の衣装の参考にするために買った。にしても買いすぎだろ。経費で落とすから大丈夫。また佐京さんとバトル機か。ゆきさんもよくやるよな。すごい、三角の衣装だ。これ欲しい。これ32万もしますよ。超モードって感じ。このブランド着やすいからいくつか持ってる。え、そうなの？いいなあ。てんてん似合いそう。和成、そっちのページ切り取って。オッケー。ユキめっちゃ気合入ってる。衣装好きにしていいって言われてるし、メインの衣装が貧相だったら台無しじゃん。表紙なんてすごいじゃん。別にこれが初めてじゃない。あ、たいちゃん見て見てこれ。その雑誌の表紙てんちゃんすか？さす
すがてんちゃんかっけふん、当たり前だ。ー。俺っちもてんちゃんみたいにかっこいいモデル演じられるかな。俺と同じように演じてもお前の良さは出ないだろう。だいたいお前の役だってつづるさんが当て書きしてくれてるんだし。そうそう、たいっちゃんにはたいっちゃんの良さがあるんだから。俺っちの良さか。太一さんだってかっこいいっすよ。ほんと？よーし、俺っちもてんちゃんに負けないように頑張んないとっすね。そういえばユッキーの衣装は順調なのかな。今回も主演と衣装で大変なんじゃない？部屋でデザインが描きまくってる。進んではいるみたいだぞ。そっか、ユッキーの衣装もみんなの芝居も楽しみ。太一はまずウォーキングからだな。頑張るっす。デザイン画はほとんど出来上がってるから近いうちに見せる。三上の衣装だけ迷ってるんだよね。難しい。ただでさえチビで不利なのに今回はモデルの役だし、準主演として古賀役の天馬に見劣りしないデザインにしないといけないから。三上が変わったってこと、衣装で説得力出すこともできるし、見た人が一目で納得するようなデザインにする。やっぱりシルエットはもうちょっと工夫して、さっきの方が良かったかな。でもここデザインができたから確認して。楽しみっす。はい、これ。へえ。まだつづるの確認は取ってないけど先に意見聞きたくて。まず菊川と葉山は制服をアレンジする感じにした。服飾系の学校って感じでいいっすね。悪くない。古賀の衣装はフォーマルな感じ。なるほどな。三上の衣装はモードっぽい感じにした。古賀に比べるとシンプルだけど目を引くと思う。かっけー。三上の衣装って本当にこれ？そうだけど。この衣装太一に着こなせんの？は？衣装とちぐはぐな感じになるとかっこ悪いけど。ますみくん大丈夫っすよ。俺っち着こなしてみせるから。こういうのは芝居でなんとかなるものじゃないし、はっきり言った方がいい。動きづらそうだし体型に合ってない。伸縮しやすい生地を使うから大丈夫。太一の体型に合わせて調整するし。調整でなんとかなるレベルじゃないと思うけど。はあ？確かにこの衣装は単体で見たら映えるかもしれないが、太一に合った衣装じゃない。
太一の個性を殺す。ゆきちゃん。いただきまーす。いただきます。あれ、ゆきくんは？部屋にこもって出てこない。一人になりたいって言って勝手に俺のことまで締め出してくる。天馬、今日は俺たちの部屋で寝る？天馬さん、そうしなよ。あの大量の三角片付けないと寝るとこないだろ。ゆきくん、大丈夫かな？ま、少し頭冷やせばあいつも冷静になるとは思うけど。今回の公演、あいつのモデル役はお前だろ。今回の公演はデザイナーとモデルがコンビだ。あいつに声をかけてやるのは俺の役割じゃない。監督先生。俺っちゆきちゃんのために何ができるのかなってずっと考えてて、三上の衣装もてんちゃんならきっと着こなせるはずなのに、俺っちのせいでゆきちゃんの作りたい衣装を作れないのが申し訳なくて。俺っちどうしたら。俺っちのこと誰？今誰とも話したくないんだけど。ゆきちゃん、おはようっす。今から付き合ってほしいところがあるっす。何？急に。いいからいいから行くっすよ。ちょっと。ここってこっちっすよ。だからどこ行くつもり？俺っちの実家っす。は？ただいま。おかえり。お腹空いてない？お昼は食べてきたの？うん、友達も連れてきた。お邪魔します。あら、いらっしゃい。高校のお友達？同じ劇団の子だよ。あら、どこかで会ったことがあったかしら。公園のフライヤーとかで見たんじゃない？うん、そういうんじゃなくて。部屋行ってるね。ゆっくりしていってね。さあどうぞっす。っていうか、なんであんたの家なの？帰ってきてって言われてたし、それにゆきちゃんに俺っちのこと知ってもらおうと思ったっす。余計なことかもしれないけど、なんか衣装作りのヒントになればって。
無理やり連れてきてごめん。別にいいけど。偶然だけど俺昔この町に住んでたことあるみたいなんだよね。覚えてるの？覚えてる？なんでもない。小さい頃だからほとんど覚えてないんだけど、姉貴に昔聞いたことがある。記憶はないけど風景がところどころなんか懐かしいような気がする。そっか。でもせっかく実家に帰ってくるのに俺がいたら邪魔じゃないの？そんなことないっす。俺っちはユキちゃんがもう一度この町に戻ってきてくれて嬉しいっす。どういう意味？お兄ちゃん。兄ちゃん？兄ちゃん、おかえり。マー君まで。まあ、お兄ちゃんってば帰ってくるなら連絡してよね。ごめん、急に決めたからさ。さっき母さんには連絡したんだけど。私にもいろいろ都合があるんだから。ごめんって。あれ、あーちゃんは？今日はあーちゃんじゃないお友達を連れてきたっす。はじめまして。ゆきちゃんっす。わあ、かわいいお友達。二人とも挨拶は？花尾未来です。マー君は？マーク、ゆきちゃんが可愛いから恥ずかしいんでしょ。弟の七尾正人、小学2年生っすよ。こんにちは。こんにちは。もしかしてゆきちゃんってお兄ちゃんの彼女？違うよ。ゆきちゃんは男の子で同じ劇団の仲間。男の子なの？男の子なのにスカート履いてて変？あ、ゆきちゃんがスカート履いてるのは。全然変じゃない。すっごく可愛い。似合ってる。新しいスカートで公園に遊びに行こうっと。あいつ男なのにスカート履いてるぜ。変なの。なんで？ただ可愛いから着てるだけなのに。俺がスカートを履いたらおかしいのかな。あ、そのスカートすっごく可愛いね。本当？ゆきちゃんにすごく似合ってる。ありがとう。いいなあ、みーちゃんもゆきちゃんみたいに可愛くなりたい。ほら、みーちゃんたちは母さんにおやつもらっといで。ここで食べる。お兄ちゃんたちも積もる話があるからね。また後でね。お兄ちゃんだけずるい。後でアイス買ってあげるから。ほんと？やったー。ソフトクリームがいい。わかったから後でね。なんかごめん、
騒がしくて。ううん。おかげで大事なことを思い出した。大事なこと？デザイナー体験教室に行ったって話したよね。その時高校生でも服飾の専門的な勉強をしてる人がいっぱいいてさ。これ君のデザイン？はい。さすが劇団の衣装担当してるだけあってプロレベルだね。でもファッションデザインの観点で見るとちょっとエッジが足りないかな。若いんだし、もう少し服自体が主張してくるようなデザインもやってみないと埋もれちゃうよ。同年代でファッション性の高い服や衣装を作る人もいる。俺も負けてられないと思った。今回の公演だってファッションがテーマならなおさら凝った衣装を作らないと認められない。いつの間にか自分が満足できる衣装を作らないとって気持ちばっかり先行してた。一番大事な役者のことを考えた衣装を作れてなかった。役者はマネキンじゃない。衣装のための役者じゃなくて役者のための舞台のための衣装だ。俺は知らない誰かが着る服を作るファッションデザイナーじゃなくて満開カンパニーの衣装デザイナーなんだから。役者に合った舞台のための衣装を作ることを一番に考えなくちゃいけなかったのに。ゆきちゃん、本当はゆきちゃんの作りたい衣装で俺っちが着こなせればよかったっすよね。俺が作りたいのは凝った衣装じゃない。劇団員それぞれに太一に似合う衣装だ。目が覚めた。あんたに似合う、あんたが舞台で一番に輝ける衣装絶対に作ってみせる。俺っちもゆきちゃんの衣装を一番に輝かせるような最高のモデルになるっす。一緒に頑張るっすよ、ゆきちゃん。お母さんがお菓子どうぞだって。みーちゃんもゆきちゃんとお話ししたい。ここで一緒に食べる。今大事な話してるのに。ダメ？別にいいよ。やったー！ねえねえ、このクマさんのバッグかわいい。どこで買ったの？これは俺が作ったの。すごいかわいい。みーちゃんのこの髪飾りもかわいいでしょ？綺麗な色だね。お母さんに買ってもらったの。じゃあ大事にしないとね。同じ色のスカートも持ってるんだ。いいコーデができそう。ガールズトーク入っていけないっす。そうだ、お兄ちゃんが大事にしてる宝物ゆきちゃんに見せてあげるね。宝物？それはゆきちゃん、はい。待って待って。何これ？毛糸？お兄ちゃんのお守り、マフラーだよ。できた。あら、上手にできたわね。グラデーションになってるの？綺麗ね。これチビにあげるんだ。チビじゃなくて太一くんでしょ。まったく、きっと喜んでくれるわ。
俺にくれるの？チビ、太一のためにマフラー作ったんだ。太一に似合う赤いマフラー。ありがとう、ゆきちゃん。あのチビってもしかして。ゆきちゃん、どうしたっすか？ううん、なんでもない。遅い。やっと帰ってきたか。ただいまっす。なんであんたたちが？俺っちが連絡したっす。こいつが迎えに行くって聞かないから。おい、なんでそれを言うんだよ。二人ともゆきちゃんのこと心配してたんすよ。昨日はありがとう。あんたたちのおかげで目が覚めた。別にらしくないって思っただけ。いい気分転換になったみたいだな。太一もありがとね。ゆきちゃん、やっぱりあのデザインが全部書き直す。全部？別に全部書き直すことないだろ。あれ書いた時、衣装を良くすることよりも自分のデザインのことばっか考えてた。今ならもっといい衣装を考えられる気がする。あんたもデザイナー役でしょ。天馬の衣装アドバイスちょうだい。めんどくさい。役作りする気がないって監督に言っとく。やる。俺っちたちも衣装作り手伝うっすよ。ね、てんちゃん。仕方ないな。よし、全力でこき使ってやる。お手柔らかに頼むっす。メイクの相談に来たんだけど。勝手に入って。そこ踏むなよ。太一、パターン切って。はいっす。あんたは寝てないでこっちの縫い付け。手先は器用なんだから動かして。仕方ない。ちょっと天馬、またここずれてるんだけど、やり直し。で、何の用だっけ？いや、後でまた来るわ。邪魔になりそうだし。あ、そう。今回も気合入ってそうだな。当然。楽しみにしてる。じゃーん、どうすか？お前それ何回聞くんだよ。衣装出来上がった日からずっと言ってる。毎日気になるっす。似合ってるに決まってるでしょ。俺が作った衣装なんだから。っていうか、いつまでその衣装着てんの？もうすぐ始まるけど。ああ、やばいっす。間に合ったっす。まったく浮かれすぎ。ほら行くよ、相棒。はいっす。
負けてられないぞ。言われなくても分かってる。今年のファッションショーのラストはやっぱり菊川かな。そりゃそうでしょ。出来レースみたいなもんだよ。私も菊川とコンビ組みたいな。無理無理、そう言ってるモデル家の子何十人といるから。どうせ古賀あたりでしょ。ああ、古賀って今度コレクションにも出るらしいね。プロが組んだら勝ち目ないじゃん。っていうかモデルがダメなら彼女でもいいんだけど、あのハイブランド菊川の娘になれるとか玉のこし。無理だって。菊川がダメなら葉山でもいい。葉山でもって葉山だって激戦だから。今度とうとうブランド立ち上げるらしいし。はあ、現実見てさっさとコンビ決めた方がいいか。そうそう、出ないとあぶれるよ。それだけはやだ。まあモデル家よりデザイン科の人数の方が多いし、よっぽどじゃなければあぶれることはないと思うけど。よっぽどじゃなければね。菊川、もうモデル決めたのか？まだだけど。だったら俺と組まないか？俺なら菊川の高い要求にも応えられる。考えとく。へえ、まだコンビも決めてないなんて余裕だな。別に余裕があるわけじゃない。まあいざとなれば菊川お抱えのモデル使えばいいか。卒生でそんなのできるわけないだろ。菊川ならできるんじゃないか。言っとくけど今年のラストは俺がもらうから。あっそ。卒業制作なんて所詮は学生のお遊びでしょ。業界人に注目されてるって言っても目新しいっていうだけだから。あなたはもうプロなんだから仕事を優先させるべきよ。学校の宿題はそれなりにこなしなさい。何か言いたいことでもあるの？別に。全員集まったか？一応今回は卒業制作の進みが遅れてるものの補習ってことになってるが、ショーのコンビが決まってないものの顔合わせみたいなものだから、コンビ決まったら帰っていいぞ。ねえねえ、組まない？いいよ、よろしく。帰りコンセプトの相談とかしよっか。だね。遅れました。え、菊川？まだモデル決まってないのかな。嘘、なんで菊川が？それ今も説明したが、コンビ決まらないと卒生進まないからな。さっさと決めろよ。だいたい決まったか？あと残ってるのはねえ、三上だっけ？コンビまだ決まってない。じゃあ俺と組まない？え？嘘だろ、三上かよ。三上が菊川の服着れるわけないじゃん。
聞いてる？でも俺なんて。やるのかやらないのか、どっち？俺でよければ。身長が低いのは分かってたけど、ウォーキングもド下手だね。ごめん。当日までになんとかしといて。あのさ、菊川はなんで俺を選んだの？菊川だったら他にいくらでもいるのに。別に誰でもよかったから余ってる人選んだだけ。俺の服着たら誰でもそれらしく見えるし。そっか、そうだよね。でも俺なんかじゃ菊川の服着てもどうにもならないかも。なんだよそれ。俺のデザインバカにしてんの？そうじゃなくて、ただ俺はモデルとしては全然才能ないし、センスないし、身長も低いし。身長低いのはどうしようもないにしろ、他の部分は自分の問題だろ。だーうっとうしい。分かった。今からお前を徹底的に改造してやる。線はみ出てる。やり直し。はい。姿勢が悪い。はい。前見ろ。はい。全然ダメ。サイドはさっぱりさせて、トップにボリューム。そんな感じ。身長低いんだからシルエットには気をつけて。自分の体型を理解してサイズに合ったものを選ぶのは最低限の常識だろ。どうせ憧れのブランドとかそういうので選んでたんだろう。サイズの合わない服を着るのは服にとっても失礼だ。そうだよね。俺なんかに着られたら服だってかわいそう。ほらこれ。これなら三上の体型にぴったりだし、雰囲気にもよく合ってる。本当だ。俺にも似合う服があるんだ。何言ってんの？当たり前だろ。ありがとう菊川。俺頑張るよ。菊川の服を着こなせるように。菊川、どうかした？なんでもない。今回は途中経過を発表する章で、順番も評価に関係なく仮のものだ。作品も現段階で出来上がっているところまででいい。流れをつかむためのものだと思ってやるように。俺たちはラストから3番か。緊張するね。菊川、大丈夫？人の心配してる場合か。まあそうなんだけど。こんな間に合わせで中間発表出るつもりなかったんだけどな。菊川のデザインは完璧だよ。もしダメだったらそれは俺の責任だから。あれ、
菊川デザイン？なんかさ、ねモデルが三上っていうのもあるかもしれないけど微妙じゃない？え。てかそもそも正直菊川のデザインってそんなにだよな。ああ、俺もちょっと思ってた。親ブランドの知名度だけで持ってるって感じ？菊川が立ち上げたブランドも菊川のセカンドラインだろ？現段階では葉山が頭一つ浮きに出てるな。菊川はどうしたんでしょう。いつもの制裁が欠けるような。本業の方も忙しいみたいだしな。お粗末だな。モデル選びを間違えたんじゃないか？それ以前の問題だ。お前のデザインからは何のポリシーも感じられない。薄っぺらい。菊川のせいじゃない。俺がモデルだから。当然だ。お前みたいな意識の低い素人、どんな服も台無しにするだけだ。さっきも言っただろう。モデルがどうとか関係ない。デザインのレベルが低い。がっかりだ。所詮親の七光だったんだな。ごめん菊川。俺もっと頑張るからさ。なんであんなこと言われてそんなに頑張れるんだよ。菊川大丈夫？前になんで自分を選んだかって聞いたよな。モデルとして才能のない三上と組めば純粋にデザインを評価してもらえると思ったからだ。全ての環境が揃った菊川の息子じゃなく、純粋に俺のデザインだけを。そうだったんだ。でもだったらどうして俺に特訓なんて。うじうじしてる三上を見てたらイライラしたから。そっか。でも三上が努力してどんどん変わってくから、俺自身これでいいのか悩むようになった。今日はっきり目が覚めたよ。モデルの問題じゃない。ちゃんと俺が俺のデザインを見失わないことの方が大事なんだ。七光なんて言葉気にしてる俺がバカだった。俺が変われたのは菊川のおかげだ。モデルに憧れてモデル科に入ったけど、身長も低い、センスもオーラもないっていう現実に打ちのめされた。夢を諦めていじけてた俺に菊川が声をかけてくれた。理由はどうあれ、そのきっかけがなくちゃ俺はいつまでも変われなかった。モデルとして古賀にはかなわないかもしれないけど、俺菊川の服を着たい。誰よりも菊川のデザインを見せられるようになりたい。そのためなら何でもする。だから俺をモデルとして使ってほしい。言われなくても今さら変えるつもりなんてない。俺も三上のおかげで吹っ切れたんだ。三上が一番輝けるデザインを作る。ショーのラストを飾るのは俺たちだ。ショーのラストを俺が。リリー・ケイの服を着るんだから当然だろ。そうだよね。改めて対等なコンビとしてよろしく頼む。こちらこそ。段取り頭に入ってるよな。うん。
へえ、あれだけ言われてまだ出てこられるとはな。菊川のモデルは俺だから。本番でまた恥をかかないといいな。人の心配より自分の心配でもした方がいいんじゃないか。いつもの調子が戻ってきたらしいな。葉山のデザインはさすがだね。あれいいな。普通に欲しい。他のは学生って感じだけど、葉山のはやっぱり違うよな。拍手も多いし。これでラストじゃないんだ。次は鳴り物入りの菊川。出番だ。行ってくるよ。自信持て。三上のために作った服だ。俺は菊川が作り上げたデザインの一部だから、もう何も不安はないよ。よし、行け。うわ、さすが菊川。でもモデル小さくない？女子並み。ただデザインがユニセックスだからぴったりかも。かわいい。あれ着たい。メンズじゃないのあれ。でも普通にレディースでもいけるよね。菊川とはちょっと違った路線だけどいいよね。さすがラスト。ショー一番の拍手だ。どうだった？不安はないんじゃなかったっけ？それはそうなんだけど。完璧だよ。本当？フィナーレだ。一緒に出るよ。人の心配してる場合じゃなかっただろ。ふん、さすがリリー系だな。褒め言葉として受け取っとく。俺は負けたとは思ってないからな。モデルとしては俺の方が上だ。分かってる。でも菊川のモデルとしては俺も負けたとは思ってないから。お前、いい加減いちいち噛みつくのやめろ古賀。いくら菊川のファンだからって。へえ、今度母さんにサンプルもらえるように頼んでやるよ。マジ？って俺は別に。言っとくけど、菊川のモデルは譲っても菊川のモデルは譲らないからな。なんだよ二人してそのふぬけた顔は。いや、そうだな。俺のデザインと菊川は別物だ。ああ、俺に菊川のモデルなんて務まるわけないよ。俺はあくまでも菊川のモデルだし。何が面白いんだ？いや、そんな当たり前みたいに言われるとは思わなかった。は？よかったね、菊川。ああ。
何言ってんだあいつら。わかるか葉山。さあな、どうせ菊川のコンプレックスかなんかだろう。つくづく嫌味なやつだな。次はプロの舞台で勝負だ。リリー系として出てこいよ。言われるまでもない。お疲れ様。おつおつ。お疲れ。お疲れ様。おスピカ。ファッションショーって見たことないけどかっこよかったよ。太一くんも天馬くんも衣装が綺麗だね。モデル役なだけあるよね。デザイナー講座の効果あったんじゃね。ま、いろんな意味で刺激にはなったかな。マスにデザイナー役合うな。神経質っぽくてプライド高そうな感じ。うるさい。本当にこういうデザイナーさんいそうな感じがしたよ。天馬くんもさすがだよね。ザ・モデルって感じ。うんうん。当然だ。古賀は俺様な感じがそのまんまだよね。何？太一もラストはモデルらしかったな。うん、いつもの太一くんじゃないみたいだった。ちょっと待って。ゆきちゃん？この裾の部分もう少し広げた方が歩いた時のシルエットが綺麗かも。今日詰めるか。若犬、補佐よろしく。ワン。相変わらずよくしつけられてるな。お疲れ。お疲れっす。お疲れ。今日の夕飯はユキと太一の好きなオムライスとホットドッグにしたぞ。やったっす。いただきます。おいしそう。ジャンキーな夕食だな。ちゃんとサラダも作ってある。ミネストローネスープも野菜たっぷりだから大丈夫だ。俺オムライスに三角くん描く。あ、俺もお絵描きしよっと。カズくん上手。すげえ。ケチャップでもそんなにかけるんだ。衣装が間に合うか心配だったが無事に終わったな。疲れた。当然でしょ。アイス。太一の妹ってまだ幼稚園だよな。話とかわかんのか？あ、そういえばあーちゃん宛ての手紙渡しておいてって言われたんだった。俺？なんで？出てないのに。似顔絵描いたって言ってたっす。これか。ファンレターか。あざみモテモテだな。そんなんじゃねえから。なぜか気に入られてるんだよね。うちに来てから2人ともゆきちゃんに夢中みたいっす。
兄ちゃんはユキちゃんみたいになりたいって言ってるし、マー君もユキちゃんに会いたいって。俺っちよりユキちゃんとかあーちゃんの話ばっかりで複雑っす。シスコンだけじゃなくてブラコンも発症してる。これで頼まれたものを全部変えたかな。手芸屋寄るから先帰ってて。あ、僕も行くよ。羊毛フェルトの材料欲しいんだ。ユキくんも羊毛フェルト？うん。それにいろいろ道具も新調したいし、糸とか布も買い足したいんだよね。そうなんだ。その赤い毛糸も買うの？一応買っとこうかな。やっぱここは同じにしとくか。珍しいな。編み物か？見ないでくれる？見えるんだから仕方ないだろ。同じ部屋なんだから。なんとかしろ。無茶言うな。太一くん、何読んでるの？雑誌の占いコーナーっす。今週の俺っちの運勢絶好調らしいっす。へえ、よかったね。俺の恋愛運は？ますみくんはお羊座っすよね。カレーアイテムで運気アップらしいっすよ。貸して。ああ、俺っちまだ途中なのに。カレーアイテム。今週中にカレーポシェットに羊毛カレーを縫い付けて監督にプレゼントする。あ、来た。ユキちゃん、どうしたっすか？今回の公演、あんたには助けられたからちゃんとお礼が言いたくて。とんでもないっす。はい、これ。これって羊毛フェルトの。あ、このクマ、ユキちゃんがデザインしたクマっすか？あんたの妹にクマ可愛いって言ってくれたから。わあ、絶対喜ぶっす。ありがとうユキちゃん。それからはい。あのマフラーボロボロだったし。俺っちにっすか？使うんだったらこっちにしてよね。ユキちゃん、ありがとう。似合うっすか？今つけるもんじゃないと思うけど、ま、いいんじゃない？ん？どうしたんだそれ？マフラーっす。いや、それはわかるが、今つけても暑いんじゃないか？いいんだ。これは俺っちの宝物だから。そうか。その色よく似合ってるな。